a radio program that energizes Japan. Koji Ichiki and Chigusa. Japan Move Up. Japan Move Up. Supported by Tokyo Headline.こんばんは、日本元気にプロデューサーの市木浩司です。ナビゲーターのちぐさです。東京 FM Japan Move Up、 この番組は日本を元気にしようという東京ムーブアッププロジェクトと連携して、ラジオでも日本を元気にしようというプログラムです。はい、また都市型メディア東京ヘッドラインとも連動して、いろいろな角度から日本を盛り上げていきます。さあ、10月に入りました。涼しい日も急に増えましたね。今年もあと3ヶ月を切りまして、まあ、毎年聞いていることなんですが、一木さんは今年やり残したことなんかありますか？今年はね、そうは言ってもまだ3ヶ月ありますから、まだまだやることがいっぱいありましてですね、国連を支える世界子ども未来会議もですね、まあ、いろんな自治体の方から問い合わせもいただいたり、知事やですね、市長とかに話しに行かなきゃいけないところもありましてですね、それもあるし、それから来年のですね、国連本部またニューヨークに向けてもありますし、もうとにかく12月今年が終わるまで一日ですね、先送りせずいろんなことをやろうと思いますね、ということで今年もまだまだ頑張ります。そうなんですね。私は父の誕生日が6月なんですけど、プレゼント買ったまま4ヶ月渡せてないんですよ。で、父には普通に毎週のように会ってるんですけど、なんか一回タイミング逃すと恥ずかしくて渡せなくなってしまいまして、なのでちょっとクリスマスまでには渡したいなと思っております。さあ、この方たちは今年やり残したことはあるんでしょうか。今夜のゲストはガールズユニットアイスクリームのルイさん、ユナさん、ひなたさんです。今回は市木さんとのトークセッションになります。お楽しみに。ジャパンムーブアップ、サポーテッドバイ東京ヘッドライン。この番組は SDGs ピースコミュニケーションに取り組む東京ヘッドラインの提供でお送りします。ジャパンムーブアップ、それでは今夜のゲスト、ガールズユニットアイスクリームの皆さんです。よろしくお願いします。お願いします。あ、声が揃ってる久しぶりですね。1年ぶりということなんですが、まずはですね、一人ずつ自己紹介を改めてお願いします。はい、皆さんこんばんは。アイスクリームのルイです。ユナです。ひなたです。よろしくお願いします。なんかね、1年ぶりということなんですけれども、はい、まあ、僕はね、あの皆さんと違って若くないんでですね1年ぶりの皆さんの成長度がね、なんかこう、本当ですか、うん、だって若いうちで1年ってやっぱすごいよ、成長が。確かに身長伸びてる？いや、伸びてない。あれ、まあ、もう伸びない程度で、ミリそうそう、はい、あ、そうなんだ、まあそんなね、実は昨年の9月以来の1年ぶりということなんですけれども、はい、まあ、全19歳。はい、19歳ね、あと1年で20歳ですね。まあでも今日本はね、18歳で一応成人だからね。そうですね、確かに。ということなんですけれども、はい、このね、夏の思い出ということなんですけれども、うん、居酒屋エグザイルでパフォーマンスをしたということなんですが、はい、どんなパフォーマンスをされたんですか？はい、LDH がこう、うん、夏によく開催している居酒屋エグザイルっていう、うん、こう飲食、ご飯とか食べながら、うん、所属のアーティストさんが遊びに来てって交流できるっていう場所があるんですけど、うんうん、そこで結構何回か10回ぐらい、10回も行ったの、はい、夏、最長記録じゃないですか。そうなんですよ、はい、目指してて限定の開催なんですけど、うん、その中でもう2週間に1回1週間に1回ぐらいのペースで行かせていただいて、うん、パフォーマンスしたりとか、はい、お客さんとこう、ね、質問コーナーしたりとか、はい、でそのお客さんとのやり取りもなかったの？はい、そうですね、こうパフォーマンス以外にもお客さんからの質問コーナーをやってみたりだとか、うん、こうパフォーマンスする曲をその日にお客さんに決めてもらったりとか、結構居酒屋エグザイルでしかできないこう、うん、無茶ぶりっぽいこともかなりやらせていただいて、うん、武者修行みたいですね、それはほぼね。確かにそうですね。でだって質問のさ、受け答え難しくないですか？だって何来るか分かんないの。確かに、はい、難しいです。それぞれ印象に残ってた質問とか。私19歳の誕生日の日に、はい、居酒屋エグザイルに行かせていただいたんですけど、なんかその時に結構なんだろう、お姫様っぽいポーズしてくださいとか、こう質問じゃなくてこう何々してくださいみたいな、そんなの、のがあったりするんですよ。でそういうのはちょっと恥ずかしさもありながらも、うん、ファンの人にお祝いしていただける嬉しさを表現してました。
ちなみにラジオだから見えないけど、はい、そんなポーズするの？あのこうワンピースをこう広げてこうなるほどね、かわいらしいですね、はい、やりましたね、はい、どうだった？私は質問というよりかは、うん、あのその場にいたお客さんに、うん、私たちが今からパフォーマンスする曲を決めてもらうっていう、うん、あのそれこそ無茶ぶりの、うん、あのをするしてさせてもらう会があって、うん、もう私たちもマネージャーさんも誰一人どの曲が出るか分からず、うん、手を挙げてくださった方にアイスクリームの曲で知ってる曲ありますかって言って、うん、あこの曲でって言った、あじゃあ今からこその曲歌いますっていう感じで、こうパフォーマンスしたりとか。それはもううまくできた。できましたね。さすがですね。楽しかったです、どうでした？私はあのそのリクエストの時に、うん、じゃあアカペラやってくださいって言われたことが一番ドキッとしました、うん、あそう、はい、あのひまわりのアカペラをお客さんが聞きたいっていう風に言われたんですけど、うんうん、あのそんなの私たち全然あの想像もしてなかったのでいやでも大丈夫でしょ、歌うまいから。やりました、ね、はい、はい、まあね、あのそんな思い出も持ちながらですね、先日あの先輩のハッピネスのねラストライブも行かれたということなんですけれども、はい、まあね、残念ながらね、解散ということなんですけれど も僕もねハピネスのメンバーも本当に小さい頃からですね一緒だったんで、だから楓とかがまだ中学生ぐらいとかかな、感慨深いですよ、うんうん、どうでした？あの皆さんそれ見たね、あのそのやっぱり感じたことなんかありますよね、うん、すごいなんかファンの気持ちになって見てました、うん、ずっとなんかそうだよね、はい、私たちも中学生の時にハピネスさんのことが私はあの知って、うん、でそこからすごく好きだったんですけど、うん、なんか最初から最後までなんかハピネスさんらしさ全開のライブでしたし、うん、なんか自分たちも先輩というよりかはなんか一つの、うん、なんか一員のファンとして見てたのですごく楽しかったですね。もう自腹でペンライトを3人で買って普通に楽しんで見てましたね、まあ記念にもなるしね。そうですね、まあでもさ、やっぱほら一時期 e-girls もね華やかにいて、でねだんだん e-girls もこうグループがこうね、残ったり、解散したりしたんですけども、うん、もうこれでだから最後だもんねきっとね、はい、うん、はい、ということはですね、これからの、ね、女性グループを背負っていくのは誰でしょう、はい、私そうだよ頑張ります、そうだよ頑張りますよ頑張ってくださいね、はい、そんな頑張りの中2024年の1月にはねニューアルバムもリリースされるということなんですが、はいはい、あの言える範囲でですねちょっとねそんな話も聞けたらと思うんですが、はい、いかがでしょう。1月17日ね発売をね、はい、1月17日にさせていただくんですけれども、セカンドアルバムということで、うん、まあ、私たちも本当に一からこう曲選びだったりとかこういろんなものに関わらせていただいて、うん、あのファーストアルバムより本当に自分たち自身で作り上げたアルバムっていうのがすごい思いがあって、うん、まあ、10代ラストのアルバムでもあるので、うん、こう私たちの思いだったり今しか伝えられない思いっていうのを楽しみにして待っていただければなって思います、うん、なるほどね、はい、結構でもねいろんなねあのテーマソングとかにもなってるんですよね。そうですね、はい、楽しみにしていただきたいです。セカンドアルバムですか、はい、ね、あのまあそんな2024年のですね1月17日に発売ということなんですけれども、番組はですね、皆さんが元気が出る曲ということなんですけれども、はい、もちろん今日はですねアイスクリームの皆さんの、うん、曲でねいきたいと思うんですが、どの曲にしましょうか。そうですね、自分のこうポジティブな感情だったりとか、はい、こう恋に対するワクワクな心を描いている、はい、楽曲になっているので、はい、この曲を皆さんに聴いていただけたらなと思います。それでは聴いてください、アイスクリームでオールマイン。
ちまるで王子が言い過ぎ。You know that love is prime。 もっと知りたい、もっともっと知りたい、あわよくば手に入れたい。目の前に私のその笑顔を見て、近くにいるだけで Heaven よりも最高な気分。 Just a little でもそばへ。 Keep loving me あざとくださいさあ。 I wanna say your number one tonight tonight。 It's so special な存在に変わる感覚。はい、曲はねオールマインでしたけども、ね、やっぱりこう歌うまいよね、やっぱりって歌うまいよねっていうのも失礼だね、よく考えたプロだからね。ね、本当にあのアイスクリームは本当にあの上手な歌でですね、素晴らしい歌でございますね。はい、今日のゲストはガールズユニットアイスクリームのルイさん、ユナさん、日向さんです。後半もよろしくお願いします。お願いします。アイスクリームはね今月からツアーがスタートするということなんですけれども、はい、10月17日から名古屋、はい、10月30日渋谷のクラブクアウトロまでということなんですね、はい、でツアーの意気込みをですね、じゃあまた皆さんに聞いていきたいと思うんですけども、はい、まずルイさん、はい、いかがでしょう。はい、今回アイスクリーム初めてのライブツアーということで、うん、ずっとこうツアーという形式でライブをさせていただけることを目標に頑張っていたので、うん、今回は、名古屋、福岡、大阪、渋谷、東京ということで、うん、全4公演こう回らせていただけることもすごく嬉しいですし、うん、ライブがアイスクリームライブツアー2023レベル19というレベル19というタイトルのライブになっていて、はい、まあ、今学年は違えど、うん、3人ともが19歳っていうこの期間に行われるライブっていうことで、うんうん、レベルが19になってるアイスクリームがお届けするライブっていう、意味がすごくこもってるので、なんか10代最後の私たちのライブをこう全国の皆さんに届けられたらいいなっていう思いです、うんうん、はい、なるほど。ユナさんはいかがでしょう。はい、さっきルイが言ってくれたみたいに、うんうん、そのまあレベル19って言われる通り、うん、まあ、私とルイは特に多分19歳最後のライブになるんじゃないかなっていうふうに思うので、うんうん、なんかその10代にどういうことがあってとか、ああいうことがあってっていうことが全部詰め込まれたライブになってますし、うん、瀬取りもすごく面白い内容になっているので、うん、なんか一つ一つ意味を持ってお客さんになんか届けられたらいいなって思いますし、皆さんと特別な夜を過ごせたら嬉しいなって思います、うん、なるほど。日向さんはいかがでしょう。そうですね、前 I2022、I2023 とライブをやらせていただいてるんですけど、うん、こう今までとはもうガラッと全く違う、うん、あのライブになってるなって個人的にも感じていて、うん、ステージのこう雰囲気だったりとか、こう衣装だったりとか、結構こうコンセプトガチガチなライブに今回はさせていただいてるので、うん、見ててショーを見てる気分にもなると思いますし、うん、私たちの歌やパフォーマンスを感じていただけるのはもちろんなので、ぜひあの私たちのことを少しでも気になってる方がいらっしゃったら遊びに来ていただきたいなって思います。はい、なんかほらあの4カ所行くんだけど、はい、なんか楽しみなとこってある？みんななんかほらやっぱツアーって、ね、そうですね、あの今回、うん、前回のライブは、うん、東名阪だったんですよ、うん、でも今回福岡で初めてライブをするので、ね、今までリリーベとかでしか行ったことがない、うん、パフォーマンスをしたことがないので、うん、ライブで行けるのすごい楽しみです ね。さあ自由時間はあるんでしょうか。でもラーメン食べたいラーメン、はい、屋台もねもう復活してますからね、はい、福岡はね、はい、本当にね毎回皆さんにねぜひこう19歳、流行の最先端にいると思うんですけども今ねアイスクリームで流行ってることをですねそれぞれ聞きたいんですけども、はい、じゃあルイさんからいきましょう。そうですね、何かな、なんだろう、ビリアル、はい、何それ3人共通なんですけど、うんうん、B-Real っていうアプリがあって、うん、それが今若い子に流行ってる、 B-Real、はい、流行してるんですけど、あの簡単に言うと1日1枚リアルな写真を撮るアプリなんですけど、あ、インスタとはまた違うの？あ、違います。なんか一人一人アカウントが一つあるんですけど、うん、1日1回通知が来た時に、うん、
あの今のリアルな状況を内カメと外カメで撮るっていうアプリがあって、2分以内って決まってて、そうなんですよ。あのもちろん過ぎても撮れるんですけど、うん、この2分の毎回1日の中で気まぐれで来る2分間のこうタイムリミットがあって、うん、その中で自分今ここにいてこれしてるよみたいな写真を撮って、うん、友達に共有する。そのアプリから知らせこんの今の2分のはい、ってくるんですよ。大変じゃんだって どこにいるか分からないから。だから朝7時とかに来るんですよ全然。そう やるのちゃんとそれやります。頑張ります。お化粧しなくてもやるの。はい、やります。それはちょっと僕には向いてないそうなんですよ。だからこう普通こう何時に来るとかって大体こうアプリって決まってたりするんですけど、うん、それがないの でまだ来てないよねみたいな感じでみんなで逆に気になっちゃう、はい、なんか確認して、ね、で家帰って、うん、あもうメイクも落として休むかって時に誰来ちゃうの、あーみたいな、今家の中だから全然映えないじゃんみたいな、うん、でもその映えないことがリアル、ビーリアルなのでリアルだよねっていう、はい、すごいなんかよくわかんないなそれ。難しいんですよね。えどういうやっぱ若い子には流行ってるの今。みんな流行って入れてますね。だから結構みんな友達とかといると通知が来るのが一斉なので、うん、今来たみんな撮ったりとかして。すごいね。はい、じゃあでもさ皆さんも SNS はどんなのやってるんだからもう忙しくなっちゃうねまたさらに。そうですね。でも B リアルは基本的にはこう身内内でやるアプリではあるので、うん、ファンの皆さんに公表したりはしてないですね。あそれは、はい、身内あそうかその LINE みたいな感じで。あなるほど。交換したらできる。あそうだよね、はい、みんなに見せちゃったらまずいよね。だからここはもうメンバー感、はい、メンバーだけ、はい、ほぼメンバーですね、はい、あじゃあそれは若い人向けですねやっぱりね、はいはい、ちょっと僕には向いてなかった他にはないですか何かもう。あと今女子高生にはマツケンサンバが流行ってるみたいです。え今更、はい、でもそれちょっと前らしい。なんかマツケンサンバカフェっていうのがあって、うん、結構それに2時間並んだりとか予約が取れなかったりとかして、うん、こうマツケンサンバがこうチャオっていう、うん、なんていうだろう女の子たちが読む漫画みたいなのがあるんですけど、うん、それの DVD か何かにそのマツケンサンバが入ってて、うん、アドバイスその、うん、お悩み相談でアドバイスをする言葉が面白いっていうのからなんかバズったらしくて、そこから結構マツケンサンバが流行っててこう JK のあのスクールバッグのキーホルダーにマツケンサンバがいたりするんですって何が当たるか分かんないね今、はい、本当にもでも私たちももう女子高生じゃなくなっちゃったので、うん、その情報が回ってくるのが遅くなっちゃって、うん、ちょっと切なくなってます、はい、アイスクリームで何かやってるじゃん一木工事とか新しいホルダー出しますか。なんかちょっと企画考えてよ。いや本当にそうだなと思います、はい、ねえまあねそんなこと話しながらですねいやもうね楽しい時間もですねおじさんと若者3人のトークもね、そろそろお別れの時間となるんですけれども、はい、最後にねまたもう一曲、アイスクリームの曲でお別れしたいと思います、はい、じゃあ何の曲にしましょう。はい、ジャスミンという楽曲になっています、はい愛を歌った楽曲になっているのでこれからの季節にもぴったりだと思うので皆さんぜひ聴いてください。はい、今夜のゲストはアイスクリームのルイスさん、ユナさん、ひなたさんでした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。
Tokyo Headline News。 ここで都市型メディア東京ヘッドラインからのお知らせです。東京ヘッドラインのウェブサイトではウェブサイト限定のオリジナル記事が大幅に増加しています。最近の人気記事は、楽譜読めない池松壮亮のジャズピアノ演奏、プロから太鼓判をされ劇中で使用、乃木坂46遠藤さくら、誕生日は贅沢な一日になりそうです、メンバーとの和定食パーティーも、大沢たかお、この先どうなるんだよと、沈黙の艦隊、初日舞台挨拶でキャスト陣が続編熱望、ノン、多幸感を感じてます、岩手のお米をもりもり試食、岩手県知事、私もお腹が空いてきた、などがよく読まれていました。その他にもたくさんの記事が毎日更新されていますので、ぜひ東京ヘッドラインウェブをチェックしてくださいね。 Japan Move Up Supported by Tokyo Headline。 Come on, take off to the moon. The world is on the move. We can't wait for you. Can you got a lot of stuff to do. Keep the ocean blue. Keep this planet cool. Yeah.今回はガールズユニットアイスクリームの3人に来ていただきました。いつもねキュートで元気な3人ですよね。これからの活躍にますます期待したいと思います。そしてエンディングテーマが今回からみやびさんの That's my time gonna be に変わりました。いちきさん、ロックにかっこよくお別れできるの嬉しいですね。はい、このエンディングはですね、今年ニューヨークの国連本部に、みやびさんとですねキッズ子供たちとですね発表してきました。これはねこれからどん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 、本当にね、この番組と一緒なんですけれども、日本そして世界をつなげて地球に広めていきたいと思います。はい、新エンディングテーマともどもこれからも番組をよろしくお願いします。ジャパンムーブアップ、今週はお別れの時間です。次回も元気のヒントをたくさん見つけていきましょう。はい、これからもみんなで知恵を出し合って日本そして世界をつなげて地球を元気にしていきましょう。はい、ジャパンムーブアップ、お相手は市木浩二とちぐさでした。この後も東京 FM の番組でお楽しみください。それではまた来週。ジャパンムーブアップサポーテッドバイ東京ヘッドライン。この番組は SDGs ピースコミュニケーションに取り組む東京ヘッドラインの提供でお送りしました。ガチで観察に聞きつけちゃいました。では農業ガールの声優マチコが自宅で植物を育ててその様子をレポート。詳しくはスマホアプリオーリーにあるオーリープレミアムの紹介ページをチェック。ヤングソニック、クランプル山村理沙です。坂井和樹です。ヤングソニック番組初の公開収録を行います。10月22日日曜日、場所は渋谷。トークやスペシャルライブ、さらに会場限定の特別なプレゼントや体験もご用意する予定です。完全無料招待制で現在抽選受付実施中。詳しくはヤングソニックのホームページで。クイーンが日本に帰ってくる。輝けるクイーンの歴史の集大成となる来日公演、東京 FM 公演クイーン&アダム・ランバートザ・ラプソディーツアー、2月13日火曜、14日水曜、東京ドーム。詳しくはクリエイティブマンまです。